一つ目リッパー続きからやっていきたいと思います。はい、全く関係ない話するんですけども、マウスの調子悪すぎて無線マウスから有線マウスに変えましたね。今の時代で有線使うってなかなかないけどもね、もうダメです、ストレス溜まるので。はい、ということでやっていきます。続きから7日目。土曜日、千冬くんに呼び出されたのは早朝のことだった。朝から早いね。携帯は未だに行方不明だから、そのメッセージが届いたのは春彦くんの携帯。短いそのメッセージだけで私は少し戸惑った。なんて書いてあったの？けれど今日はお祭り当日だ。どちらにせよ準備で千冬くんに会うつもりだった。春彦くんに行くと伝えると自分も行こうかと提案してくれたけど、狐渡し祭をきっちり成功させるのは私の義務でもある。千雪ちゃんの思いも汲んであげないといけない。そんな気持ちから私は一人で唐子山に向かった。いやすごいな、俺絶対一人で行けないよ、怖いもん。唐子山を登る道を歩む旅を思い出す。血の匂いと葵くんの白くなった肌、トラウマだよな。ブンブンと頭を横に振って思い出さないように努めるけど、どうにもうまくいかない。ふと、何？本当に血の匂いがしたような気がした。え、まさかまた違う？そんなわけない。葵くんの遺体はきっと美濃輪の人が保管してくれている。保管してるってのもまたな、ちょっとな。それなのにどうしてだろう。え、本当なんじゃないこれ。え、千冬もしかして？一歩一歩踏みしめるたびにドクンドクンと心臓が脈打つ。大丈夫、嫌なことは忘れよう。大丈夫大丈夫。顔を上げて、うお、びっくりした。え、マジで千雪？あ、違う。え、ジャノメ先輩か、白髪って。え、なにそれ。なんか出てくる新キャラすぐ死ぬんだけど、どういうこと？かわいそすぎん。先輩マジか。この人なんか意味深なこと言って速攻いなくなったんだけど。なんだそら。マジか。あ、え、大丈夫。そう言い聞かせる私を遮るように、それは簡単に私の目に飛び込んできた。生徒会長？紛れもなくそれは生徒会長だった。昨日話したばかりの、昨日あんなに元気だったはずの。何かの冗談ですよね、生徒会長。え、千冬くん知ってたの？残念だけど紛れもなく死んでるよ。冷たい声が響く。聞き慣れた声、千冬くんだ。だけどこんなにも冷たかったっけ。疑ってんじゃない、もうここまで来るとめめちゃんのこと。犯人じゃないよ、千冬くん。見つけたのは早朝、君に連絡した時。死んでからそんなに経ってないと思う。血は乾いてたけど腐敗はしてない。生徒会長、なんで私に伝えたかのって、かんだ、伝えたかったのって。この光景だよ、二人目の犠牲者が出てしまった。嘘だよ、こんなの。目の前の生徒会長の肌はあの時と同じ青白くて、血で汚れた制服、その赤の量から感じ取れるのもまた同じ文字、死。狐祭りは今日予定通り行う。いや、もう千冬の精神力。でもこれ見て、会長が残していったメモ。え、自分で書いたとかじゃないの？本当に会長が書いたの？手渡されたのは小さな手帳だった。私は戸惑いつつもその1ページをめくる。え、不穏な空気を感じる。払拭できないよどんだ何かがこの町に立ち込めている。おそらく千冬くんたちが鍵だ。僕は多分ただの舞台装置。唐子山に向かう。それでも何かを変えたい。次のページからは血が滲んでいることが分かった。恐る恐るめくる。え、ダメじゃん、ハッピーエンドはどこにもない。え、それが君に見せたかったもの。どうして？君ならどう思うか知りたかった。会長は命を落として結論を出した。ハッピーエンドはどこにもないって。何言ってるのか全然わからないよ。わからなくていいよ。ただもう時間がない。手間をかけてゆっくり資料集めしている余裕がないんだ。猶予だった。ええ、狐渡し祭のために今回の事件も隠蔽する。いやいや、千冬くん、もう止めようがない。君は君のやるべきことを全うしてくれれば。いやいや、むちゃくちゃ言う。千冬くん、なんか変だよ、どうしたの？僕は何も変じゃない。おかしいのはこの世界だよ。
今の君に言っても通じないのにね。何言ってるんだろう、僕。ああ、なんか元の表情に戻った。じゃあ死体の処理はこっちでしておくから、そんな笑顔で言うことじゃない。君は千雪の家で準備してくれるかな。いや、これどう接したらいいの俺、千冬くんと。これから困っちゃうんだけど。いつもの笑顔になった千冬くん、でもそれこそが違和感の塊だった。いい、詮索する気にもなれなくて、ただ現実を受け入れるのに精一杯で、私はふらふらと千雪ちゃんの家に向かった。もう春彦連れてこれよかったやん。これ嫌なことは忘れなきゃ。それができないから私は今こんなに苦しいのかな。春彦くんには今回のこと言わない方がいいのかな。この事件の犯人は誰なんだろう。ぐるぐると思考が回って、結局何も答えが出なくて、もうどうしたらいいのかわからなくなってしまった。大丈夫、キツネ渡し祭さえ終わればきっと大丈夫。春彦か秋か千冬の3人のうちの誰かなんだろうな、多分犯人。それ以外のキャラバンバン死んでいくもんね。エリカ先輩退場早すぎたよね、ほんと。あら、かわいい。え、わいわいと賑やかな音がどんどん、間違えたよ、だんだん聞こえてきた。もう夕暮れ、神社には人が集まり始めていて、もうじかに、なんか今日読み間違いがひどい。もうじきにお祭りが始まるのだとわかる。ごめんなさいね。今私はカノエの、カナエだったかな、カナエの巫女として、なんだっけこれ、串の子だったっけ、現神社にいる。本当は春彦くん、千冬くん、秋と3人でお店を見て回るはずだった。楽しみにしてたのにな。あ、いつもの笑顔だね。カナエの巫女のお役目の時間までまだ少しあるから会ってきなよ。本当に？え？秋に会えるかな。春彦、メメちゃんを迎えに来てるみたいだよ。は、ラブラブちゃんも気をつけてね。やめろよ、それフラグじゃないだろうな。千冬くんの声を聞き終わるや否や、私は境内を飛び出していった。不安でどうしたらいいかわからないとき、この頃、いつも春彦くんがそばにいてくれたから、いてくれた、だからなのか。安心しちゃう？あら、私服似合ってんじゃん。春彦くん。おう、めめ、どうしたその格好。ああ、これ、巫女さんの衣装。千冬くん、当日は動きづらいかもって言ってたけど、これのことだったんだね。ああ、そうか、巫女か。時間は大丈夫なのか？うん、まだ少し時間あるから。それより話しておきたいことがあるの。どうした？真剣なトーンの声に察してくれたのか、春彦くんは私に向き直る。今日の事件が起きた時から決めたこと、これ以上心の中にモヤモヤを残しておきたくない。秋と話そうと思う、きちんと。おお、振り絞る勇気を。マジかよ。うん、お役目が終わったら秋のことを疑ってしまうことも全部含めて、真正面からきちんとお話ししようと思う。そうか、そうか。わかった。俺にもできること全部やるよ。春彦くんはそんなに無茶しなくていいんだよ。いや、お前が腹決めたんだ。俺も全力でお前を手助けする。そっか、ありがとう。手助けって言っても何するん？おう、なあ、祭り終わったらさ、提案があるんだ。何？提案？ああ、詳しくは終わってから言うけどさ、まあ俺なりにない頭絞って考えたから。うん。よし、じゃあ出店回ろうぜ。あんず飴食べたいだろ。うん、行こう。何さ、ちょっと何？これ、なんつうの？サプライズか。サプライズ春彦用意してくれてんの？いいやつかよ、お前。やっぱり春彦くんと話していると落ち着くな。夕暮れからどんどん闇が降りてきて、お祭りの屋台の華やかさがキラキラと星のようだった。語彙力すごいな、この作者さん。じゃあ行ってくるね。あ、終わったの、デート。おう、また後でな。バイバイ。春彦くんと別れて境内に戻る。衣装の乱れを直して。では、カナエの巫女様。うん。お、いつもの表情に。まずは僕の幸せを、そして町のみんなの幸せを、おめでとうございます。千冬くんが渡してくれたのは赤い糸。ほんほん。私はそれを、なんだっけこれ、語弊だったっけ？語弊に結びつける。ちょっと違ったらごめん。こうして町の人々の幸せを結びつけていく。最後にそれを本殿に、空子様に奉納する。
私は今からカナエの巫女。本当ならそばにいるはずだった千雪ちゃんの思いも大事にしなくちゃいけない。今回の狐渡し祭を滞りなく済ませられたら、二人の仲も深まる、きっと。おめでとう、巫女様、オス。お巫女さんだ、おめでとう、もう。老若男女問わず、私は赤い糸を集めて回る。ああ、この町にはまだこんなに幸せがあるんだな、なんて。どこか俯瞰した視線になってしまうのは、この衣装のせいなのか。付き人は結局いない。うわ、それ不安じゃない？もしかしたらどこかで見ているのかもしれないけど、私には確認できなかった。木の陰からこっそり見てんのか？千冬くんは忙しいのだろうか。巫女様の役目の時、顔を出すと言っていたけど、付き人としてって意味ではないのかな。おめでとう、姉ちゃんの幸せをお受け取りください。あ、私が渡そうと思ってたのに。もう、じゃあ俺の糸をあげるよ。やった、巫女様、弟の幸せをお受け取りください。おめでとう。ありがとう。小さな兄弟はキャーキャーと楽しそうにはしゃぎながらどこかへ走り去っていった。仲良しだな。どこか胸が痛む気がした。うん、そうだな、アキトも仲良くしたいよな。大丈夫、これが終わればきっと私も。唐子山に入る。私が歩くたび五兵についた鈴がシャーンとなる。本当に五兵で合ってるかな。ちょっと確認していい？ちょっと待ってて。はいはいはい、五兵で合ってた。で、五兵で調べたらなんか可愛いコスプレ衣装がいっぱい出てきた。まあそれはさておき。五兵は赤い糸がたくさん結ばれていて、境内を出た時よりもずしりと重さを増していた。結局千冬くんに会うことはなかった。忙しかったのだろう。あらら、残念。お、なんだ？鈴の音。足場の悪い道を進む。ああ、嫌だな、この道は。また思い出すよね。いつだって私の不安を連れてくる。唐子山、ここはきっと私のことを嫌いな神様が住んでいるんだろう。でも、私だって。ああ、ダメだ。今は私は、カナエの巫女なんだ。そんなこと考えちゃう。ん？どうした？また、まただ。おいおい、今度誰さ？春彦とかじゃない？俺。血の匂い、デジャブなんかじゃない。何度も蘇る光景を、また思い出す。それでもこの先に行かなきゃ、行かなきゃ、終わらせられない。そう思って顔を上げた瞬間、私の目に入ってきたのは、え、これ、千冬じゃね？そうだよね、服装が。なんで？おいおい、どんどん今度、主要キャラがラッシュしてきたぞ。おいおい。なんでさ。何があった、お前。まあ、あと犯人、秋と春彦に絞られる？これも秋で確定か？一瞬理解ができなかった。千冬くん？どうしたの、千冬くん。そんなところで寝てたら風邪ひくよ。千冬くん。違う。こんなの望んでない。私は衣装が泥にまみれるのも気にせず、千冬くんのそばに駆け寄る。千冬くん、なんで？千冬くんは、千冬くんの腕は冷たかった。それが何を意味するのか、そんなことは私にだってわかる。おびただしい量の血液は、千冬くんのものだ。どうしてこんなことに。狐渡し祭が終わったらどうにでもなるって、きっと大丈夫って、そう思ってたのに。どうして。あれ、アッキー、あれ、怪我してる？姉さん。アッキー、逃げて。え、これ、春彦か、もしかして、黒幕。春彦だけいないもんね。え？私服姿の秋、お腹を押さえている。そして、秋の後ろにいたのは。あ、一つ目、リッパー？え、なにこれ、どうなんの？春彦助けに来てくれんの？春彦が犯人なの？お面をつけているその人物は見覚えがあった。今まで一番はっきりとその姿を認識できて、くつくつと笑うその声もどこか。ああ、やっぱ春彦だったのか。うわあ、秋ごめんじゃん、これ。だからずっと言ってたんだ。僕は知ってた。お前が。タバコ春彦、お前が犯人だって。ええ、これどうなんの？え？めっちゃ笑っとる。いや、いい顔しとるな、お前。何？あんなに優しくしてたのに結局裏切り者なの？でもお前は姉ちゃんに信頼されなかった。え？姉さん、早く立って、逃げて。
優しいな、秋日の。あくまでお姉ちゃんのことを守ろうとして。お面を取ったその姿は紛れもなく。うわぁ。春彦くん。どうしためめ、種明かしなんだ。もっと豪快に楽しもうぜ。何言ってるの？千冬くんが、千冬くんが大変なの。救急車呼ばないと。もう死んでるよ。千冬はいいかと思ってたんだけどな。最近わけのわからないことをずっと言ってたんだ。え、マジか。千冬すげえな。俺が殺したって知ってる素振りだったけど、なんですぐ通報しなかったんだろうな。永遠の謎だわ。嘘だって思いたかったのかな。え、じゃあそういう伏線あったのかな。うわ、やり直したらわかるところがちょこちょこあるのかも。殺した姉さん、早く。お前は黙ってろよ。散々めめを困らせておいて、今さら弟面すんな。いやいやいや、今最高の弟になりやがってるよ。じりっと、一つ目リッパー。春彦くんがこちらに歩み寄ってくるたび、秋は私をかばうように後ずさった。なんだよ、めめ。だって俺はずっと言われた通りに殺してただろ。え？葵の時は現場見られてさ、めめは俺のこと怒るかなって思ったけど、一つ目リッパーの仕業にしようって。え？何言って？え？めめ、え？めめちゃんも黒幕くんだの？どういうこと？どういうこと？それこそあれかな、最初の冒頭の日に戻んのかな。1日目でなんか不思議なシーンあったじゃん。あと、まあ、読んでこう。それから俺は頑張ったんだぜ。お前が変な人だって言うから、生徒会長も言われた通り、一つ目リッパーとして殺した。地風だけはイレギュラーだったけどさ、それは許してくれよ。どうせ二人の邪魔になるなら、早いうちに排除しておかないといけないだろう。どういうこと？最初から、春彦くんは全部知ってたの？春彦くんが殺してたの？どうして？私の言われた通りってどういうこと？疑問はたくさん浮かぶのに脳の処理が追いつかない。どうしてがたくさん浮かんでけど。何？もう俺もわかんないよ。そろそろ終わりにしようぜ。一つ目リッパーごっこは弟に種明かし、それで全部おしまい。それでいいんだろう？待ってよ、春彦くん。なんで？違う、やめて。姉さん、うわー、秋広、秋。秋がこちらを振り返った瞬間、春彦くんは秋に向かって直進した。いえ、ドスッとおかしな音が聞こえて。うわ。秋、やめて、なんで、なんで。うわ、いいやつやん、こいつ。姉さん、ごめん、守れな。うわ。そうだよ。お前にメメは守れない。だってそばにいるって、一緒にいるって決めてくれたんだ、メメは。俺とずっと一緒に。なあ、メメ。被害妄想が激しいってことなのか？なんだこれもう。どうして、春彦くん、どうしてこんな。ああ、祭りが終わってから言おうと思ってたのに、今聞きたいか？しょうがねえな。一緒に暮らそう、メメ。二人だけでずっと、ずっとずっと邪魔なんて入れないくらい。こいつもやんでるか。なあ、好きだぜ、めめ。お前がマフラーを巻いてくれたあの日から、俺はずっとずっとお前を見てきた。だから、なあ、そんな悲しい顔しないでくれよ。一歩一歩、春彦くんは血だまりの中へへたり込んだ私に近づいてくる。何も理解ができていなかった。どうして秋が春彦くんを警戒したのかも。どうして千冬くんが事件を隠蔽したのかも。どうして春彦くんが優しいのかも。何か一つでも気がつけていたら、何か変わっていたのかな。え、どうなったこれ。大丈夫。俺は絶対傷つけない。大好きな人を傷つけたりしない。いや、心傷つけてるよ、春彦くん。愛してるよ、めめ。私の意識はそこで途切れた。もう愛情表現が歪み切ってんだけど。春彦、めっちゃ騙されたわ。すげえいいやつだと思ってたのに。俺のこの順調返してよ。どうなった？お？なんだなんだ？めめ、飯持ってきたぞ。なんだ、また全然食べてないのか？どっか体調悪いのか？もう監禁されてるじゃん、これ完全に。薄暗い部屋、窓は一つもない。繋がれた鎖で、私は満足に歩くこともできない。うわ、鎖でって。なあ、
医者に見てもらった方がいいかな。そうすると死体が一つ増えるからな。処理に困るんだよな。いや、春彦？けどな、お前が苦しいのが一番嫌だよ。なあ、食べられそうにないか？私がここに来てから何日経ったのかわからない。外はどうなっているんだろう。警察は。ここはきっと、美濃が残したどこかの施設なんだろう。それならきっと、いつかは全部バレる。そうしたらきっと、私は解放される。料理は頑張ってんだけどな。あ、カレーだったら食べてくれるか？お前あの時、うまそうに食べてくれたもんな。いや、優しい顔すんなし、お前。よし、じゃあ俺は買い物に行ってくるから、めめはゆっくりしててくれ。食べられそうだったら、ご飯食べていいからな。表情。めめ、俺はずっと、お前のそばにいるからな。もうそのセリフがすごい縛られる。いつだってずっとずっと、ずっといるからな。二人でずっと、幸せでいような。まさかの監禁エンドだったんだけど。重たい扉が閉まってガチャリと鍵のかかる音がする。いつかきっと、こんな日々は崩れ去る。そんないつかが来たところで、私に何が残る。春彦君は罪を犯した。たくさんの罪を。千冬君も、秋も、もういない。私のせいだ。私が選択を間違えたから。これは私が招いた悲劇だ。こんなことは望んでなかった。これからも日常が続くと思っていた。何の確証もなく、でも全部なくなってしまった。今の私に何がある？春彦君をおかしくさせてしまったのが、私なら、マフラー巻いてしまったのがもうきっかけだったんかね。そーっと春彦君が持ってきた食器を手に取る。ええ、マジか！フォークの先端を喉元に当てがう。先は鋭くない。ああ、やめろ。痛いだろうな。でも、みんなだって痛かっただろうな。マジかこのエンディング。これは、私の罪だ。私は全然幸せじゃない。いて、私は人を間違えさせた。私は人々の幸せを奪ってしまった。痛いも、ぐじゅぐじゅと痛いのも、だんだん感じなくなって。手を動かなくなって、それでもやらなきゃ。だってこれは全部間違いなんだもの。遠くの方で春彦君の声が聞こえた気がした。それもどんどん遠ざかって。春彦も甘かったな。やっぱりハッピーエンドなんてなかったんだ。本当にこれないの？うわ、タバコ春彦のエンド。とんでもなくむごいエンディングだったんだけど。びっくりしたわ、これ。お、エンディングかな？エンディングだね。ということで、一つ目リッパー、春彦ルートはここまでとさせていただきます。なんかもう一個あるらしいんですよね。エンド二つ追加してくれたっつってたんで。なので、まあ、もう一個のエンド回収していこうかな。秋ルートなのか、千冬ルートなのか、ちょっとそこまでわかん、あ、秋かな。選択肢の分岐が多分一箇所だけあったと思うんだよな。ちょっとそこ見てきますね。はい、それでは、シアンでした。